今季急成長を遂げた氷上のスプリンターが、日本のスピードスケート界に男子では3大会ぶりの五輪メダルをもたらした。12日にあった北京冬季オリンピックの男子 500m で銅メダルを獲得した新重光選手、21。五輪シーズンに飛躍を遂げた新星の成長を後押ししたのは、2年半前に亡くなった母、俊恵さんの最後の言葉だった。直前に滑り終え、3位につけて迎えた最終組。順位を守ってメダルが確定すると、冷静な森重選手が両腕を突き上げて喜んだ。自分の力を出し切れた。メダルを取れてよかったと、ほっとした顔を見せた。森重選手はスケートが盛んな北海道東部の別海、別海町出身。8人兄弟の末っ子で、昔から器用だった。保育園の頃から地元のリンクに通い、町の少年団に、朝から晩までリンクにいるらしいと噂されるほどのスケート好きだった。乳牛を育てる牧場を経営する両親は搾乳で忙しく、リンクが友達。小学校2年の時に学校で配られた別海スケート少年団白鳥のチラシを見て、やりたいと両親に頼み込み、習い始めた。10言ったことを12、13にできるくらい飲み込みが良かった、と、少年団で指導した小村の監督、51位は振り返る。中学になると町の屋外リンクが凍るまで、車で片道1時間半かかる釧路市のリンクに通う。忙しい合間を縫って送迎したのが俊恵さん。献身的な支えもあり、森重選手は順調に成長し、中学3年の全国大会では 500m と 1000m の2冠を手にした。高校からスケートの名門の山形中央高に入学し、親元を離れた。当時の監督の椿王広志さん56の指導で、夏場には一周の距離が短く小回りでの技術が求められるショートトラックで練習した。現在も得意とするカーブワークの基礎的な技術はこの時磨かれた。スケーターの土台となる持久力を養うために専門ではない中長距離の練習にも力を注いだ。高校では国の頂点に一歩届かなかった科目だが、内に秘める負けん気は強かった森重選手。悔しさでモヤモヤしている時、相談相手になったのは俊恵さんだった。そんな母に異変が起きたのは、大学へ進んだ2019年のこと。癌が悪化して入院し、医者から余命を宣告された。せめて子の誕生日まで行きたいと気力を振り絞り、7月17日の誕生日に森重選手に連絡した。子だよと携帯電話から語りかける息子に最後の言葉を伝えた。スケート頑張れ。4日後、57歳で他界した。森重選手は母の遺言を胸に、スケートにかける思いが強くなった。20年春には自ら志願し、日本スケート連盟のサポートを受けながら、ナショナルチーム入りを狙う実業団の選手が集まって練習するユニオンチームに所属した。高いレベルの選手たちとしのぎを削り、21年にはナショナルチームに昇格。一気に五輪への道を切り開いた。この日は行ってきますと俊恵さんの家に声をかけて選手村を出た。良い結果を届けられて、母は喜んでいると思う。優しく微笑んだ。北京松本明。